はい、ペガス八千代金子です。こんにちは。今日の出来事。ですね、昨日生徒で思ったんですけど、昨日実はね、休みだったんですけれども、何人か生徒が来てて、お母さんがこう言ったからとか言ってたりしてたんで、これ前々からずっと思ってて、いつか手帳を持たせたいみたいなとか思ってるんですけれども、自分のスケジュールは自分で管理する練習をしたいなと。まず最初は今日何するんだっけっていうことから、明日の予定はっていうようなこととかですね、事前にこう確認して、ね、そういう練習を自分で管理するんだっていうことを、例えば月のカレンダーとかにこう書いてもらって、自分で見て自分で行動できるようにっていう、いずれはそういうことしなきゃダメなので、ね、人にやらされてるんじゃなく自分でっていうことでできるように、こういった準備をするっていうことをしてもらえたらなと思いました。はい、今日の出来事、自分のスケジュールを自分でということでした。以上です。ありがとうございます。